オケラがずっと鳴いてます。今日はすげえ初めてこんな鳴いてます。オケラ3匹います。そのうちの1匹かな。オスメス知らないけど、しかも偶然目の前に歩いて現れてきたっていう。オケラと縁があるのかな。不思議だね。めったに見ないのに。
出して10分、取り出す前に2、30分やってるかな。なんだろこれ。オペラの鳴き声でした。とりあえず止めます。ほいほいほい。